第8の級天活級へ突入した聖夜と紫龍。そこを守護していたのはサソリ座スコーピオンのミロだった。ミロの放ったスカーレットニードルは聖夜と紫龍を一瞬のうちに倒してしまうのだった。他愛のないとは言うまい。この天活球まで登ってきただけでも大したものだ。だがブロンズセイントはこの二人の他にまだ何人かいたはずだ。バカな。お前はキムナスの氷河。氷河、蘇ったのか。ああ、瞬が自分の命を凍りついていた俺の体に熱い命を吹き込んでくれた。さあ、立て二人とも。そしてみんなで強行のままで乗り込むぜ。夢だな。貴様たちが強行のままでたどり着くなど所詮夢というのだ。俺たちにとって夢とは決して不可能を意味する言葉じゃない。夢とは信じ貫き通すものだ。何？この結晶は？カリツォ、見ろよ。今度はお前が動けなくなる番だ。セイヤ、シリュウ、シュンを連れて先に行ってくれ。俺はミロを倒してからお前たちの後を追う。男の勝負に言葉は不要。我が友に念じて命だけは許してもいいぞ。はい、この程度の結晶で私の動きを完璧に封じ込めたつもりか。別にダイヤモンドダスト。聖夜たちが天活日を去るのおとなしくしてもらいたかっただけだ。よかろう。望みどおり、このスコーピオンのミロが全力を持って相手をしている。ダイヤモンドダスト。スカーレットニードルアンダレス。スカーレットニードルは慈悲深い技だ。幸福さの程度か。ダイヤモンドダスト。ちらでもない。何かしたのか。ものは勝利のみ。たかだかブロンズ数人でゴールド戦車が守る中二級を突破できると本気で思って。オーロラさんだ。できるかどうかな。最初から考えていない。いくらか何かしたのか。俺のこと。それを可能に変えてみせる。そうよ。ダイヤモンドダスト。剣を折りつく。ウィナー。クールに徹して敵を撃つ。勝負あったな。この程度の闘技では通用しないと言ったはず。それよりも自分の体を見てみろ。バカな。これは俺の体にスカーレットニードルでサソリ座の奇跡を。スカーレットニードルは相手の体にサソリ座の星を表す15の深紅の針を突き立てる技だ。そして最後のアンタレスを打ち込めばその相手は確実に死ぬ。ならばその前に見ろ、あなたを倒さねば。いい加減にしないか、ヒョウガ。君には神の気持ちがわからんのか。神は天秤級で、君の実力と決意の強さ、セブンセンシズに目覚めることができるか試したのだ。しかし君は甘さを捨てきれなかった。神は最後の情けで君を氷の棺に閉じ込めたのだ。仮死状態からいつか蘇る日も来よう。カミュー、そうだったのか。
神に免じて命だけは助けてやる。数日もすれば再び五感も戻ってくるだろう。余計なお世話だ。見ろよ。生死を共にすると誓った友が必死に戦っている中、一人だけ生き延びて何になる。この氷河にとって今この時代に生きているということに価値があるのだ。辛くとも苦しくとも熱い血潮を分け合った素晴らしい奴らと同じ時を歩んでいるということが喜びなのだ。ヨーナ、君はたとえ五感全て失われようと、この命尽きるまで戦いはやめん。このキグナスの翼がある限り、この戦い、このミロが制してみせる。ファイ！変わるな。命落として戦うこととさ、セイントとして生きた証なら、寺が氷河にとどめを刺すことでそれに応える。ダイヤモンドアスト！氷河を真のセイントと認めたから。ダイヤモンド！君にとって命を助けるというのは侮辱になる。終わりだ。冷静堂々と戦い、君の命を全力で奪う。ほい、見ろ。俺はたとえシストの前に進む。アテナのため、友のために。そろそろ限界のようだな、氷河よ。じゃあもはや幸福を選べとは言わない。ダイヤモンドアスト！最大の技、ダイヤモンドアスト！俺を止めてやる。何かしたのか。力の差があろう。ミラスの陶器。オーロラサンダーアタック！ミラスの翼がある限り、これは氷河のコスモ。ダイヤモンド！ここまで高まるとは。ダイヤモンド！ダスト！全力でとどめを刺してやるかな。その程度か。ダイヤモンド！ダスト！まあ、俺の命は消えていない。俺の心のコスモはまだ燃えているぞ。ダイヤモンドアスト！カルトニードル！その程度か。ダイヤモンドアスト！ダイヤモンドアスト！受けられるか。イグナスの陶器。オーロラサンダーアタック！剣を折りつく！ビナー！男なら最後まで自分の立場で戦い抜くのみ。まあまあまあ。スカーレットに挑むアンタレス！氷河、君が望んだ通り正々堂々と戦って死ねて本望だろう。何？スコーピオン15の星が陶器となって打ち込まれている。俺がアンタレスを打ち込む間に急所である15の生命点を。ゴールドクロスをまとっていなければ絶命していたのは俺の方だった。意識を失っていながらこれ以上どこへ行こうとする。ヨーナ、君は残された数分の命をあくまでも全身のために使おうというのか。このブロンズセイントたちが守る木戸沙織こそ本当のアテナなのか。俺たちは
今、血止めの神王天をついた。これで止血とともに五感も少しは回復する。なぜ俺の命を助けた？見てみたくなったからよ。君たちがどこまで行けるのか、この戦いの行方をな。